そう簡単な祈りだった。まあまあ、だんだんと消えるかった。まあまあ、表情がガラガラ静かな会場を後にさよなら。下が痛い心根を吐き出さぬように込めて胸の中が檻のように濁る。受け止めたいことが自分さえ抱えられず持て余した。それを守っている。かすんだ声はカラカラに喉を焼いて埋め尽くす。何を言うべきかわからなくて感じてたものが遠く離されていた。同じようで違うなんだか違う。僕らが迷うな。